はい、今日はこれ、マーケティングリサーチです。はい。私、お掃除劇場たけちゃんはですね、お掃除の話をしたり、お掃除実際にやったり、そしてですね、冷蔵庫とか洗濯機も使ってない、不便で豊かな暮らしの話をしたりですね、日本全国歩きたいと思ってます。去年はちょっとご縁があってですね、東北ツアーやりました。お掃除劇場東北ツアー、宮城県に、5月と7月2回行きました。で、ワークショップもやったんですけども、実際にお掃除やってほしいっていう方がいらっしゃって、エアコンとかですね、お掃除させていただいたり、中古でお家買った方のね、お家丸ごとお掃除させてもらったりとかしました。今、インスタがすごくフォロワー数が、ありがたいことに、増えてるんですけれども、横浜に次いでですね、大阪と名古屋の方がすごく多いんですね。で、もし、中部地方、関西地方でお掃除やってほしいとか、ワークショップやってほしいっていう方がいらっしゃったら、ぜひコメント欄で、ご連絡ください。興味あるだけっていうのでも構いません。